日本レコード大賞第18回日本レコード大賞第18回日本レコード大賞は1976年12月31日に帝国劇場で行われた18回目の日本レコード大賞である部門賞の発表は11月19日に第18回速報日本レコード大賞のタイトルで定劇で発表された第18回の大賞は宮古晴美の 北の宿からに決定した。宮古晴美は初の受賞。女性演歌歌手の受賞は第7回の美空ひばり以来11年ぶり。対象の発表は審査会場にいる吉田新審査委員長から発表した。審査員の得票は60人中北の宿からが45票と圧勝であった。この年の対象候補曲ベスト10は発表順に県直子のアバヨ。 森新一のサザンカ、西条秀樹の若き父たち、野口五郎の新葉樹、布施明の落葉が雪に、宮古晴美の北の宿から、八代秋のもう一度会いたい、森政子の恋一つ、石鹸色、山口桃江の横須賀ストーリー、あずさみちよのメランコリーである。作詞賞は、あげようこが28票、荒井美が8票。 中島美雪が5票、悪優が4票、南乱暴が2票を獲得し、唯一過半数を獲得した兄に決定した。作曲賞は、一時審査で、宇崎き道が20票、三木隆が15票、小林亜せが8票、田山正光が3票、佐世俊一が1票。決戦投票では宇崎が26票、三木が21票で、宇崎の受賞が決定した。編曲賞は、 一時審査で、松東屋正隆が12票、萩田光雄が12票、竹村二郎が10票、服部克久が9票、瀬尾13が4票。決戦投票では萩田が24票、松東屋が23票で、萩田の受賞が決定した。企画賞は、山田鈴雄菊が30票、我らのテナー、藤原義江全週が26票、泳げ、大焼くんが24票、 GS が発表、佃林忘れかけていた下町の心が5票、父と娘が0票となり、上位の山台鈴を聞くと、我らのテナーに決定。特別賞は、満場一致で、美空ひばりとダークダックスに決定した。新人賞は、一時審査で、内藤康子の思い出ボロボロが45票、ピンクレディのペッパー警部ーが36票、足川よしみの 雪子守が31票、角川博士の嘘でもいいのが31票、新沼健治の嫁に来ないかが27票、吉田真里が27票、浅田昇の白いスカーフが15票、矢野明子の津軽ツアーが発表を獲得。上位4組の内藤、ピンク、足川、角川の受賞が決定した後5組目の先行投票が行われ、新沼が27票。 吉田が20票となり、新沼の受賞が決定した。大衆賞は、ゴーヒロミ、キャンディーズ、中村正都市、双葉ゆり子、か山まゆの5組がノミネートされ、里の受賞が決定した。視聴率は1.1ピー下落の41.9%。新語三夜が揃って受賞したのは初めて。今回は、補佐役が存在せず、また、第14回以来女性、司会を務めた、 森光子は今回をもって降板、さらに第11回に初担当して以来単独で男性司会を務めた高橋慶造は次回次々回では久米博史とのコンビで男性司会を務める。ありがとうございます。